暑いは暑いな。おいちゃん何やってんの？今日暑いからちょっと我慢しなさい。静かにしな。ここじゃ暑くて倒れちゃうよ。オスくんもこっちの方が快適だからね。今日外40度だよ。午前中まで静かにしてな。はい、あったかいねちゃん、眠してな。
寒っ。